はい、皆さんどうもこんにちは、こうへいでございます。というわけでですね、今回は、こちらをご紹介したいと思います。じゃじゃん、こちらですね、クラブセガにて、撮ってきました。はい、ゲットしてきました。まあ正確にはですね、これですね、まあ僕のね、めっちゃうまい UFO キャッチャーがめっちゃうまい友達にね撮ってもらったんですけれども、じゃじゃん、こちらと、よいしょ、こちらですね。こうですね。はい。劇場版ラブライブの、SDS フィギュア。通称、サニーデイソングのフィギュアの望みと小鳥をですね、ゲットしてきました。はい。現時点でですね、僕が、好きな、推しでですね、いいのが、出てるのがこれぐらいしかなかったんで、まあ、後々ね、多分、マキちゃんが出るのでしょうけれども、このね、まあ、今回はね、こちらを買ってきたという、ゲットしてきたということでね、早速まあ、開けていければなと思います。いやね、これフィギュアとかね、買うのっていうか、UFO キャッチャーでゲットするのは初めてだからね、まあ、ちょっとね、不慣れなところもありますが、ご了承ください。はい。おお、意外と豪華にな、豪華っていうか、ちゃんと段ボールに包まれていますね。うん、おっと、出てきました。まだね、こちらプチプチに入っていますけれども。おっと。で、まあ、こちらが、のぞみのね、SDS フィギュアでございます。意外とですね、やや重みもあって、しっかりしてます。はい、しっかりした作りにはなっています。こちらが、スタンドになります。はい、こういう感じです。見えますかね？意外としっかりしてる。はい。それじゃあね、こちらにちょっとつけたいと思います。どの位置でつけるんだろうな。こうか。はい。つけました。こういう感じ。うん。意外としっかりしている。うん。いいね。じゃあね、お次はこちら。じゃん。小鳥を開けていきたいと思います。はい、こちらがスタンド。これね、よく見るとね、色は違うんだね。こう。こっちね、ちゃんとテーマカラーに沿ってますね。はい、じゃじゃーんと取れました。はい。すごいね、これ。いやいや、痛いね。はい。ハリセンボンです。こちらのね、がね、小鳥です。はい。こちらもしっかりした作りになってます。はい。じゃあね、これもね、ちょっと早速つけたいと思います。でね、あとね、これ、よく見るとね、このスタンドの場所、これね、ちょっとね、なんていうの、この、設置する場所、この足の部分ね、若干違うんだよ。はい。これちゃんとね、踊りに乗っ取って、基づいて全部つけてるんですかね。はい。すごいね。もうちょっとね、じゃあ画角広げようか。よいしょ。はい。はい。ですね、というわけでですね、今回は、こちらのですね、はい。SDS フィギュア、ラブライブの SDS フィギュアの、小鳥とのぞみをご紹介いたしました。ちなみにですね、これだけではございません。これだけではございませんでして、こちらにですね、実はほのかもいますけれども、ほのかは、今回あえて、まあ、紹介しませんでした。推しじゃないんでね。はい、すいません。というわけでですね、まあね、これもね、これで飾りたいと思いますけれども。というわけでですね、今回はこちらの SDS フィギュアご紹介いたしました。というわけで皆さん、さよなら。バイバイ。よいしょ。